中村愛のうまコラボ。どうも中村愛です。プシュー。今週は新潟にて2歳の G3 新潟2歳ステークスが行われます。2歳馬のレースといったら判断材料がちょっと少なめではあるんですが、そんな中私中村愛の注目馬発表したいと思います。ズバリこちらです。ダダン、5番スタニングローズです。なぜスタニングローズかと言いますと、ドドーン、バラ一族の伝統ということで、まずはスタニングローズのお母さんがこの方、ローザブランカと言います。そのまたお母さんはローズバドと、競馬界でも伝統のある品系をたどる注目馬です。おじには1600m の G1 アサヒハイフューチリティステークスも制したことのあるあのローズキングダムなどもいますし、新潟2歳ステークスはもちろん今後も楽しみな馬になること間違いなしです。また自己ベストを叩き出した追い切り後、高野調教師このようにおっしゃっております。速さよりも質が良かった、ただ速いだけではなくコンディションも良さそうとのことです。ということでまとめると、ダン、名門バラ一族の期待は追い切り好感触な5番スタニングローズに注目です。馬と未来とのコンテンツ馬コラボ、高い的中率を誇るコラボ指数は指数上位6位以内の組み合わせが合言葉です。先週行われた72レースのうち、じゃーん、コラボ指数上位6位以内の組み合わせだったのは21レースでした。その中でも日曜日に行われた小倉4レースを見事的中、1番人気、3番人気、そして10番人気で決着、10番人気名勝エヴァーをコラボ指数6位指名です。今週はキーンランドカップのコラボ指数をブログ内で無料公開、また馬コラボは馬と未来とと協力コラボを組んでコラボ指数以外にも気になるコンテンツを展開中。詳しくは馬コラボ、そして馬と未来とで検索してみてください。以上、中村愛の馬コラボでした。